サッカーを愛する皆さん、ご機嫌いかがでしょうか。天気は晴れ、季節と同様にスタジアム内は観客の熱気に包まれています。山口対ギラバンツ北九州 J リーグディビジョン2第21節、実況は八塚でお送りします。入場口から選手たちがピッチに姿を現しました。山口、予想フォーメーションです。対しますはギラバンツ、これが予想されるフォーメーションです。レフリーの笛が高々となって今試合開始です。ここからどうか。いやー来たか、武田よく防ぎました。長いボール、ギラバンツ、パスをつないでいきます。ギラバンツ、さあチャンスだ。ゴールマウスを捉えきれませんでした。リプレイです。新井、少し狙いすぎましたか。ゴールキックで再開です。右へ、ここからどうするか。竹岡、サロングボール、さてゴールキックで試合再開です。さあボールを大きく出す坪井、ここはうまく防ぎます。ギラバンツ、ここは大きく出します。本網、これはよく防いだ。山口、長いボールを出した。ここは左へ、面白い、山瀬、ゴールマウスを捉えきれませんでした。ではリプレイを見てみましょう。山瀬、少し狙いすぎましたか。ゴールキックで試合再開です。ギラバンツ、ロングパス、ここからどうか。左に叩きます。山口、右へ出します。ムサディ、素晴らしいテクニック。竹岡、しっかりボールをキープ。これはオフサイドですね。どう持っていくか。しっかりボールをキープ。ここで長いホイッスル。前半終わって両チーム同点です。拮抗した展開です。チャンネル登録よろしく。チャンネル登録。今キックオフです。ただここからどうか。宮本、さあ組み立てます。小手川、ここからどうしますか。パスを出します。ここからどうか。ギラバンツ、パスをつなぎます。大島、チャンスです。ここはディフェンダーが止めました。広田、竹岡、パスをつなぎます。パスを出します。見事に先制ゴールを決めました。それではリプレイを見てみましょう。ムサディ、このシュートは素晴らしい。山口、ここで選手交代です。前、ここで交代で入ります。森村、ここで入ります。さあ試合再開です。どう組み立てるか。ここからどうか。
森村、素晴らしいテクニック。さてどうだ、内藤、エクセレントゴール、同点ゴールが決まりました。ではリプレイを見てみましょう。内藤、彼のドリブルには本当に惚れ惚れします。さあ試合再開です。右へ、ディフェンダーがうまく止めました。田代、ここで彼が入ります。ギラバンチ、ここで選手交代があるようです。滝本、ここで投入です。コーナーキック、ここはディフェンス頑張ります。ここはディフェンダーが勝ちました。ギラバンツ、パスを送ります。ディフェンダーがうまく止めました。さあコーナーキックです。福本、うまく守りました。小塚、どう持っていきますか。ここからどうか。山口、どう持っていきますか。大崎、ボールを離しません。山口、さあチャンスだ、いった、これが決まった。ムサディ、試合終了間際ついに勝ち越しのゴールです。ではリプレイを見てみましょう。ムサディ、うまくフィニッシュまで持っていきました。ここで交代です。黒木、ここで交代で入ります。ここでベンチに下がります。ナムイル、カーラが入るようです。キックオフで再び試合が始まります。山口、このゲームをものにしました。